はい、今回も、僕のチャンネルを見ていただきましてありがとうございます。はい、今回は福岡幸太郎初段対上野愛咲美女流本因坊の一局を紹介したいと思います。はい、福岡さんはね、今後ね期待の新人ですね。はい、一見飛びはね堂々としてる感じがしますね。はい、これを決めてねこう打たれましたね。まあ当たりはまあ単にこういう手もありますね。うん、打つ必要があったかどうか。予選になった時ねこうここから利かしたい意味もあるんで、打たない意味もあるんですけどね、当たりは。うん、ほとんどいつでも効くんでね、これ。今打つ必要があったかどうかっていうのはちょっと思います。はい、膨らめば白は引きになったんでしょうね。はい、これだとまあ、うん、どちらも頑張られてしまうので切りましたね。これ引くんでしょうかね。ああ、うん、かけましたね。うん、引いてこの割り込みを見るっていうのもありそうですね。これとこう取ってくれるとね、これこうやって一番いいので、まあ引いたらこうやってっていうことでしょうかね。こういう読みがどうなるか。うん。まあ難しそうな気もします。引き回りそうな気もしましたがかけて外しましたね。うん、はい、これでちょっともう2目は逃げる気は起きませんね。はい、でつけて、はい、うん、この形で打てれば黒もまあまあな気がするんですよね。ここまだ打ち込みとか狙えますから。うん、この石が一応まだ目はないので、うん、そんなに、うん、悪くは見えないんですけどね、黒。はい、ただここですごいね、頑張りですね、白はね。うん、この石が弱いんでね、逃げておくぐらいが普通な感覚に見えるんですけど。はい。白はね、堂々な、さばきというかしのぎというか、うん、はい、これで生きちゃいましたね。うん、綺麗に。でこの石がそんなにひどい目に合わなければ、うん、かけてね、これがどうなるかですね。うん、結構危なくにもね結構見えますけど、うん、付け切りから、はい、しのぎ勝負ですね、これは完全な。うん、なんとか、まあ、一眼はできましたね。ここに一眼があるかと。うん、これでありましたね。これで一応こことこうで、二眼になりました。うん、ここねポン抜いてしのいでますんでね、一応成果はあります。うん、うん、一応しのいでしまえば白が優勢になったでしょうかね。うん、はい、もう中央ここ真ん中捨ててもね、下辺地になれば地合いは良さそうですからね。あとはなんか、うん、紛れを起こそうとするんですけど、うん、これはさすがにね白がいいでしょう。はい、ここまでね、うん、やっぱりまあ下辺が決まった地になった時点で形勢は白がはっきりしたでしょうね。
非常にね、どうだったか難しい攻防でしたけど、なんとか白はね、綱渡りでいきました。もうちょっと厳しい追及があったかどうかね、白も相当、怖いしのぎ方だったんで、なかなか普通の人はね、なかなか打てない手だったと思います、このツケからこのここをね、荒らしに行く構想は。はい、見事にね、さばきも強いところをね、見せましたね。はい、じゃあそれではこの辺りで終わりにしたいと思います。はい、失礼します。